建設重機喧嘩バトル普通だ。さあ前回、ワンちゃんがベスが仲間だったね。ベスは仲間だったんだが、犬だ。犬が仲間になったんだ、なんと。で、松葉山がどうなったか。あ、そうだ、忘れてた。松葉山聞いてたんだ。松葉山が犬になっちゃったのか。この、噂をすれば。もしかして、そうかも、犬に変身するか。このゲームならあり得る。うん。どうなんだろう。あんなに濃い味付けだなんて。やっぱりさ、犬の精神の中に入ってない、これ、背景が。どこにいんの、今。洞窟？あんな濃い味付けだな。松葉山。許してくれ。おい、キャラ変わってるね。俺は犬が乗り移った。俺はあのくらいの濃さじゃねえと。どういうこと、なんでダメなんだよ。松葉山、松葉山、松葉山、坊ちゃん、味付けについて。坊ちゃん、夢か。うん、さすがに、あ、こんなところ起きてください。仕事の説明が始まりますぞ。あ、仕事の、あ、出た。見てください。ほら、今回は本当に偶然提示金額が同額でした。おめでとう、おっちゃん、おめでとう。ほらよって、自由気勝負で決定させていただきますです。おめでとう。一緒に仕事やめて、ジョキバから始めりゃいいよ、この人も。おい、なりきんやろ。パンチパーマの、もう出す玉がねえだろう。そろそろ修羅部梅と対決させろや。梅が強いとは言ってないよ。強そうだけど。だほ、今回は強力な助っ人を呼んどるんや。腰抜かすんやないでいい。ないでいい。何？マスボヤも。てめえ裏切りやがったな。たかがすき焼きの味付けぐらいで敵に寝返るとはどういうことだ。説明しろ。だから坊ちゃん、すき焼きが原因じゃないんですってば。兄弟いるのか。俺にとってかけがえのない方が人質に取られている。人質？かけがえのない方。調べの言いなりになるしかない。する人いたんだ。さあ、どうだ、ハヤト。やりづらいけどやるけど。やんのかい。ワンちゃんでやるか。全然話が、タイトルも関係ねえ。関係ねえ。こっちワンちゃんなんじゃない、もしかして。ワンちゃん、ワンちゃんなんじゃないってやつ。ワンちゃん、ワンちゃんなんじゃないの。今度、ふざけたこと言うと、放送禁止用語叫ぶぞって。ぶっ放すな。さあ、こっちのエースを出してやるぜ。繰り出してやるぜ。とか言って、ハヤトか。かもね。いや、フォークリフトは強固だっけ。見えねえ。とりあえず、ね、一人称にして。いや、ハヤトだな、あの T シャツにジーパンは。池はめろ、穴に落とせ。うまいね、さすが松葉山。鉄骨の扱いも。フォークリフトでどう戦えと言うんだ。しっかりパワーを貯めて。あ、これでね、これで潰す感じ。うえー、難しいぞこれ。多分ね、横が弱点と見た。あー、シュベルカーは急にね、押し合いになってね、喧嘩が始まる可能性もあるので、あるね、喧嘩できる、ある、用意はしておきます。ぶち切りたい、一回逃げる、一回引く。あ、でも俺が切れてから引かないとダメか。難しい、塩梅が。ほらまだ切れない。おー、怖い、来いよ、まっちゃん。引いてるね。引いてんね、半分近くで引いてきたから。おーい、来た、逃げろ、うわー、うわー、守備、行け、うわー、逃げ切れんだよ。ギャー、シングニードルグレイト。なんだって、あ、あれね、ニードルグレイト。はい、久々だ。行って、防衛軍行って、ベッコラ入った。くそったれ、こっちもブチ切れじゃ。行け、早く見せてやれ。お前ごときフォークリフトで十分だ。いや、ブチ切れる。行け、コンゴー。さあ、もう逃げらんねえ。逃げれんねえぞ。あ、洋館、あ、違う、なんだ、すげえ、持ち上げて。なんだ、縦横無尽。わお、死んだ、相手は死んだ。よっしゃ、最後に、地味に。プレスアタック、ボマー、はい。いや、手加減してくれたから、一回ぶち切れたけど、松葉山。ずっとこんなもんよ。修理費ってどっち持ちなんだ。いや、どっちだろう。両方黄色い機体だ。で、ワンちゃんが、動物好きかな、獅子丸の。実は飼ってんのか。ああ。獅子丸を。そっか、獅子丸を取られた。待て、松葉山。顔が老けた。かけがえのない人ってのは、一体誰なんだ。人ってはいけない。貴様は知らんだろうが立派な方だ。説明しろや、別に。俺に重機操縦の全てを教えてくれた師匠、獅子の丸先生。獅子の丸先生。いや、人質、あ、まさか、獅子の丸って。無事だよ、かわいい。先生、獅子の丸先生。まさか。うわー、あー、かわいい。サムネかなって。サムネ。うわー、かわいい。拍手が。わわわわわわ。怒ってる。わかるんだ、この子が。
申し訳ありません。頭いっちゃってるかも、この人。しかし、先生の身を案ずればこそ。何歳？ワワン。え、何？マサヤマはそっち系のタイプの声優じゃない、この人って。二度とこのようなことは。なんでわかるの？この松葉山のタイプ。元は犬だったから。かなあ。あ、やられたい。肉球でポンってされたい。犬に叱られてやがる。そして慰められてやがる。そうか、あの犬、調べ建設から自力で脱出してきたんだ。優秀じゃないか。もういらないじゃん。師匠がいればいいんじゃない。もう犬がいれば終わって。わかったぞ。あいつ犬の弟子だから濃い味付けが苦手なのか。そこまで。だからすき焼きは関係ないんですってば。松葉山さんだけは金剛一家で唯一まともな人だと思ってたのに。篠丸師匠が来た以上ベスだけが唯一なまでも何だったんだ。おーおー、じゃあ獅子丸も松葉山も帰ってきたところで、まあそろそろかな。もうそろそろ終わりそうな。あとでも1人2人ぐらいねえ敵がでいるはず、うん、まあいいや、次回じゃあそこを見るとこから始めましょう、うん、それではお、キキバイバーイ、バイバーイ。